Okay. Today's English, today's Ito no Ko corner, Mr. Narukari-san and guests. はい。撮ってんの？撮ってるよ。はい、今日はですね、この板にですね、何かを切り抜きますけど、何を切り抜くでしょうか。はい、いきます。はい、これわかりますか？何を切ったか。あ、わかります？犬ですよね。犬ですよね。いいですか？いいですか？いいですか？はいはいはい。ワン、ツー、スリー。はい、ウサギに変わりました。おお。はい、ウサギがワン、ツー、スリー。はい、犬です。イエーイ、拍手。